とじんまりしてるけど落ち着ける感じですね。します。夜セットの前菜になります。ありがとうございます。夜セットの前菜だそうです。ではエビ蒸し餃子いきましょうかね。では僕の大好きな麻婆豆腐、麻婆豆腐結構ね世の中の食べ物の中で僕の大好きなベスト10には絶対入ってますから。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、失礼します。夜セットの前菜になります。ありがとうございます。おお。夜セットの前菜だそうです。乾杯。バリバリ当たるなと思ったら、この揚げ麺がワンポイントになってるんですね。わかりますか、これ揚げ麺が。うん。じんまりしてるけど落ち着ける感じですね。
料理人さんと若い女の子2人がスタッフで今日いらっしゃいます。若い男の子このお店狙い目かもね。はい、あ、ありがとうございます。エビ蒸し餃子になります。お好みでお醤油、うん、おつけになります。ありがとうございます。はい、麻婆豆腐とエビ蒸し餃子、酢が7、エビ蒸し餃子いきましょうかね。うん、もっちり、あ、これ上品な美味しさですね。うわ、ちょっとこれ俺には上品だけど美味しいわ。あまり上品とは言えないんだね、これ。では、僕の大好きな麻婆豆腐。もう麻婆豆腐、結構ね、世の中の食べ物の中で僕の大好きなベスト10には絶対入ってますから。順位を決めるのは難しいが、1位はスイカです。うん。あ、うまい。うまみたっぷり。辛みはね、後で来るタイプね。でもそんなに辛くはないですね。うん、美味しいです。下はチャーハンですよ。これなんかお米がちょっと違いますね。ジャスミンライスかも。はい、ありがとうございます。おーい、はーい、ハイボールにしました。ブラックニッカの、これね、ちょっと見てください。ご飯長いです。美味しい。上品な薄味っぽいけど、わあ、ほんと久しぶりですね。ジャスミンライスのチャーハン、これは麻婆豆腐をのせて、麻婆チャーハンで、うん、ベリーグッド。ありがとうございます。はーい、お久しぶり。はーい、ありがとう。これは単にガリを添えているだけ。あ、合うわ。
や久しぶりにピータン食べたけどやっぱ美味しいな。これはでも好き嫌いがね分かれるでしょ。まずこの色でね食べれない人もいるだろうけど、色だけなら食わず嫌いしないで食べてみて。あ、ありがとうございます。